今日から宮地くんが弓道部の部長になります。宮地くん、後のことは頼んだよ。はい、今までありがとうございました。これからは俺が、部長が大切にしてきたこの弓道部を全力で引っ張っていきます。宮地くん、いや宮地部長、僕はもう部長じゃないよ。これからは宮地くんが部長なんだよ。はい、そうでした。おいおい、宮地部長、しっかりしてくれよ。部長、期待してるぞ。お前ら。宮地くん、僕でよかったらいつでも相談に乗るから、これからの弓道部をよろしくお願いします。あ、はい。僕のやり方にとらわれずに、宮地くんは宮地くんのやり方を見つけて部をまとめていってね。大丈夫、宮地くんならそれができるから。ありがとうございます。僕はみんなが刺激し合って活気がある、そんな弓道部が大好きだった。いろんなことがあったけど、どれも僕にとっては忘れられない思い出。本当に楽しかった。木之瀬君とは短い間だったけど、一緒に弓道ができてよかったよ。部長、僕もです。みんな木之瀬君から学ぶことも多かったと思う。これからも宮地くんをサポートして弓道部を支えてほしい。部長や弓道部のおかげで、僕少し変わることができたような気がします。それはよかった。木之瀬くんはこれからもっと上を目指せると思う。つまずくことがあってもまた乗り越えていくんだよ。宮地部長、勝利を目指すのももちろん大切だけど、みんなが同じ目標に向かって笑って刺激し合って弓道にのめり込める、そんな清月学園弓道部であり続けられるように力を尽くしてほしい。弓道部を頼んだよ。金久保先輩が築いてきたものを崩さず、よりよく部員一人一人が前進していけるような部活にしていきます。それに俺にはみんながついていますから。おう宮地、俺でよければ力を貸すぜ。俺たちで弓道部をよりよくしていこう。みんなで力を合わせれば怖いものなんてないです。うん、
宮地くんが部長で、木ノ瀬くんや君も部を支えてくれる。これなら何も心配はいらないね。金久保先輩、だけどやっぱり寂しいですよ。俺も金久保先輩のいない弓道部なんて考えられません。金久保先輩は弓道部のマスコットみたいな、そんな存在でした。はい、僕もすっごくすっごく寂しいです。マスコットって、でもその気持ちはすごく嬉しいよ。部長！なんだ？宮地じゃねえよ！今は金久保先輩のことだ！そうだぞ、空気読めよ！宮地部長も僕、尊敬してます。どうしたの？おいおい、気持ちはわかるが。お前、先輩、泣かないでください。俺も釣られて泣きそうになるじゃんか。泣かなくていいんだよ。そうだぞ、お前は泣き虫だな。先輩、可愛い顔が台無しですよ。不細工だな、お前は。君は女の子一人でいろいろと大変なこともあったと思うけど、僕は君がいてくれて本当に嬉しかったよ。僕はちゃんと君にとっていい部長でいられたかな？おい、いくらなんでも首を振りすぎだ。ははは、そういえばそうだったな。先輩ってば、やることがいちいち可愛いですね。お前は案外泣き虫なんだな。久しぶりにお前の女の子らしいところ見たかも。
元気が出たみたいでよかった。君にはいつでも笑っていてほしいからね。みんな、これからも自分なりの弓を追い求めて頑張ってほしい。全員、改めて整列。はい。え、部長、今まで本当にありがとうございました。ありがとうございました。みんな、ありがとう。僕は本当に君たちの部長でいられてよかったよ。
よし、今日の練習はこれで終わり。以上、解散。お疲れ様でした。お疲れ様。これから時間ある？君を誘いに来たんだけど。よかった。じゃあ君が着替え終わるのを待ってるね。宮地君、悪いけど彼女借りるね。それは構いませんけど、一体どこに？宮地君には内緒。わかりました。宮地先輩、なんだか寂しそうですね。先輩を取られちゃったから寂しいんですか？うるさい。木の瀬はさっさと後片付けしろ。チェ、はーい。今日は使う予定がないからって鍵を貸してくれたんだ。それはこれからわかるよ。どうぞ。喜んでもらえてよかった。ねえ、君は覚えてるかな？少し前悩んでいた僕に、君は弓道と西洋占星術をやっている僕の姿が好きだって言ってくれたことがあったよね。でも茶道をやっている僕の姿は見せたことがないなって思って、今日はこうしてお茶を立てさせてもらったんだ。これで茶道をやっている僕の姿も好きになってくれたかな。
ありがとう。そう言ってもらえると嬉しいよ。でも君は気づいてるかな。僕は君が思っている以上に君のことが大好きなんだよ。どうしたの？耳まで真っ赤だよ。君は本当素直で可愛いね。でも僕は君の可愛い顔が見えなくて寂しいな。ねえ、こっちを向いて。僕は、君が僕のことを好きって言ってくれて、本当に嬉しいよ。君の笑顔も、怒ってる顔も、もっともっと知りたい。だから、君はいつもありのままの君でいてね。よしよし。じゃあ、僕のことを好きって言ってくれた君には、ご褒美をあげなきゃね。僕は、君が愛おしくて仕方ない。ずっと、僕と一緒にいてください。大好きだよ。これからもずっと。目を閉じて。キスのご褒美だよ。改めてこれからもよろしくね。スターリースカイインサマーポータブル。